こんにちは、デモクラシータイムス山田敦の闇と資格。しばらくお休みしていましたが、今日は例の官補の問題を忘れないうちにもう一回思い出してみようと思って山田さんとお話しいたします。これはね、もうね、闇だらけでメディアも資格がたくさんあります。なるほど。題がね、これから始まる郵政茶番劇。国会が閉じると、あの官補の話どうなったんだ、ちゃんと始末しております。これで、いろいろ報告書が出揃っておりまして、これにて、三社長、日本郵政の社長、日本郵便の社長、官補生命の社長、これはもう腹を切ります、これにて一件落着という、私から見ると壮大な茶番劇が始まると。これなるほど。これ忘れていましたが、これがそもそも何やってるんだっていうことがすごく大きな問題に取り上げられた時の記者会見です。立ち会いんですかじゃないんですよ、これ、だからこれが三社長なんですよ ね、 そうですね。本当はもう一人ね、日本ゆうちょ銀行っていうこの社長もいて、ここも同じようなことやってるんだけど、たまたま官補だっていうことで、これこの3人だけになってる、真ん中にいるのが長戸さんっていう日本郵政、一番、郵政グループを統括している会社の社長さんです。なるほど、はい。それでこっち側にいるのはですね、向かって正面、左側にいるのが横山さんっていうですね、この人は、郵便局、日本郵便の、親分、言ってる社長さん、この人は住友銀行から来た人です。で一番右にいる、上平さんっていう人は、この人はですね、官補生命の社長さんで、今度の事件というのは官補の不正、勧誘ね、でこの人が一番責任があるんだけど、この人は東京海上火災から来た人、真ん中の長津さんという人は日本工業銀行からシティバンクに、だ3人とも金融マンなんですよ。なるほど。でこの、言ってみれば金融テクノクラートがバカなことをやったということで、揃って打ち首と。へえ。で、これがしょっちゅう出てきてくる図ですけれども、どう言ったらいいんでしょうかね。昔の郵便局、一つしかなかった時は、郵便局からこれが郵政だったわけですけれども、 それを民営化するという話になって、3つに分かれ分社したわけですね、だからこれは一番その、日本郵便って左側にありますよね、大きいところ、これが一番所帯が大きくて、郵便局と郵便業務、集配業務ね、宅急便も含めてやってるんですよ、だいたいこれ全体で2万4千の店がある、すごく大きいわけ、それだいたい20万人ぐらいの人が働いてる、そこの中のほとんど圧倒的な8割ぐらいの人がこの日本郵便のお仕事をしてる、だけどこの日本郵便っていうのはご承知の通り、なかなかこう車両産業で、儲からないと。で人はたくさんいるんだけども儲かんない、じゃあどうするのかっていうと、ゆうちょと官補っていうのはこれは金融事業ですから、ゆうちょっていうのは銀行みたいにね、お金を集めてそれをいろいろな運用してる、国債で運用したりいろんなことに使って、もちろん貸せないんだけど、住宅ローンぐらいはいいかなとかいうのやって、だけどもう一つの官補というのは簡易保険、言ってみれば生命保険ですよね。だからこれはもう昔戦争前からずっとみんな農村で売ってたわけですよ。それでこの2万4千のネットワークがあるから、そのせっせと貯蓄を集め、それで生命保険売ってるっていう、そういうとこなんだけど、ゆうちょと官補はこれは儲かりそうだと、儲かるから自分でやんなさい、だけどこの日本郵便は儲からないから上場できませんね、で、郵政民営化って一言で言うと、郵政が今まで国の事業ですよね、公社になったり、言ってみりゃその儲け関係なくやってたんだけど、これからは市場経済、市場原理の中で生きていきますと。でゆうちょと官補は自分で生きてます。だけど日本郵便は生きられないから、これは日本郵政というですね、親会社にぶら下がっていく、で親会社は今ゆうちょと官補の全部株式を最初は 100% 持ったわけですから、このゆうちょ官補の上がりから、この日本郵便の、言っても支えて、これを全体を運営していこうということで、
普通に考えても、うん、あの私たちの目から見える郵便事業だけを考えたら、うん、もう街角に郵便局があって、そこに人がついてるだけでも人件費で大変だろうな。そうそうそう、うん、それからどこへ出しても、うん、こう同じ値段で、そうですよね、あのはがきも封書も届くし、うん、ゆうパックも届く、うん、それもあの、まあ、なんていうかしら配達が保証されるような状態になってる。そうです、あの一体どこで儲かるんだっていう事業ですよね、うん、だけど私たちの生活には不可欠、うん、でそうすると何、昔は、うん、ゆうちょで集めていたお金をどこかに投資して、国債、大体国債ですよ、国債を買って、うん、で上がってきた利息っていうのが、うん、まあ儲けとなるってことですか。だからね、ゆうちょの残高が大体200兆円ぐらいあるわけですよ、うん、210兆円とか言われてるんだけど、うん、200兆で仮にその預金と国債運用の利材が 1% だとすると年間200億儲かるわけですよ、うん、なるほど、うん、でそれを、まあ、だから 1% 大きいから半分にしたって100億儲かるそう、それが、うん、まあ、いわば郵便局を運営するお金に回ってたってこと。そうすると官報生命の方もコツコツ生命保険をみんなが出していて、うんうんうん、でもそこは溜まっていくわけですよ ね、 すね、払うまでの間に差があるから。そうですね、でそれもまあ、政府の政策とかそういうものも含めて投資をして上がってきた差額の利息分が儲けになって、うん、それもその津々浦々の郵便局を維持するお金になってた。こういうこと。だから結局さ、郵便を配達するために全国にネットワークがあるんだけど、うん、それだけたくさんありゃそこで郵便貯金とか還付、うん、集めりゃだんじゃ売れてるっていうね、うん、黙ったって売れるっていう、そんなところ、うん、でも今伺ってると、うん、日本のその郵便の仕組みっていうのが、うん、まあ、儲からないけどみんなにサービスするっていう郵便の仕組みを支えるために、うん、あのちょっと利益が上がる部門を持ってますっていうので、そうそう、全然悪くないと思うんですけど、なんで民営化に。だけどね、やっぱりそれはあのこれはまたややこしいことに、うん、ゆうちょっていうのは邪魔者だとやっぱり銀行思うわけですよ。あ、銀行が思うの、うん、で銀行はその、1990年代にですね、バブルが崩壊して、うん、まあ、危なくなった時期もありましたよね、うん、そうするとゆうちょは国がバックするんだから潰れないよなと、うん、銀行は潰れるかも分かんない、うん、で預金保険でもね、だいたい1人1000万円しか保証しない、うん、でゆうちょは国の信用でやってんだから当然そっちの方に金が行くし、うん、やっぱりそれはどう見てでも民間とこの、不平等だと。だからゆうちょはともかく あんまりこうお金をどんどん集めるようにしちゃいけないっていうふうに言ったわけですよ。で、うん、ゆうちょの限度額ってなって一人当たり1000万円しか、ね、そうですね、うん、集められませんよ、官報、うん、もいくらまでしかそれはできませんよとか、それからこういう業務やっちゃいけない。ゆうちょはだからお金をこの集めても自分で融資したりですね、うん、そういうことはできないわけ、うん、だ地方の例えば農協とかそういうところにね、それは貸そうったって、それはあんたはそういうことできません。融資業務は銀行のお仕事だから、うん、そんな郵便貯金はまあその集めたお金は国債とかね、要するに民業圧迫になるってことですか。そういうこと、民業圧迫するという圧迫する、うん、だから銀行業務をしているゆうちょっていうのが国の傘下にあるっていうのは圧迫している、うん、そうそうそう、生命保険の方も、うんうん、簡単に入れて、うん、まあ小回りが効く還付っていうのが生命保険会社を圧迫する、うんうん、そうです。だからこれをなんていうかしら民営化しようと、民営化してね、俺たちと同じようにしろと。だけど同じようにしろと言いながらも融資しちゃいけないってことになってるから、うん、同じようにはなかなかならないんだけども、まあ言ってみりゃ銀行とすりゃゆうちょがいい条件でその仕事すればやっぱりあいつらを追い詰めた方がいいという、まあ、観点があるわけですよね。それでそのこれは、郵政民営化って小泉さんの政策だったわけですが、民営化されました、うん、民営化されました、うん、でそれ民営化っていうのは、まあ、一応株式会社になったんだけど、うん、まだ株は政府が持ってるわけですよ、うん、で日本郵政っていうのが、まあ、言ってみればホールディングカンパニーって日本郵便とゆうちょ銀行と還付生命の株を持ってるんだけども、結局その日本郵政の株を政府が持ってるから結局最大のオーナー株主は政府なんで、それをみんな次第に売り切って2022年までに完全に売り切りましょう、うん、で日本郵政の株は3分の1だけを残してあとは全部売ってください、ゆうちょ銀行も還付生命も全部市場で売ってくださいっていうことになる。それで、市場で上場することによって民営化、
やっぱり民間の市場経済で回すということに なるんだけども、うん、それプラス、うん、その売ったお金で復興資金に充てるとかっていうことも考えてるんですよね。それだからそうなんですね。だから郵長、まあ、だってあのオーナーが国ですから、うん、国の、うん、あの株をですね、1株1000円だ2000円だで売ればそれだけボンボン入ってきて、それでもって震災復興資金の財源にするってことが決まった。あ、じゃあもうそれは政府としてはそのお金が入るっていうことを前提に政策をしてるから、入らないと困る、そういう株価も維持しなきゃいけないと困るっていう、まあ、一つの問題が今起こってきているってことですね、はい、ただ問題なのはもう一つ、その日本郵便っていう、これはまあ非常に難しい、うん、たくさん人がいて効率が悪い、うん、でこれはとてもじゃないけど上場っていうか一人歩きできないねと、うん、だったらこれ日本郵政が面倒見ようって言って、日本郵政が 100% 株を、うん、まあ、言ってみれば日本郵政の一部みたいなもんなんですよ、うん、だけどこれはゆうちょ銀行や官報生命が自分たちで勝手にその一人歩きされちゃうと日本郵便困るわけですよ。そうです。でどうするかっていうと、でもゆうちょも官報も郵便局のネットワークを使って商品を売ってるわけだ。うん、だからこれがね、今回の不祥事の一つの大きな特徴だったんだけども、ゆうちょ銀行も官報生命もあのすごく働いてる人の数が少ないんですよね。でどうしてそれが全国展開できて商売ができるかっていうと、うん、郵便局の窓口を使えるからなんですね。そうです。だからね、ゆうちょ銀行が200兆円もお金を集められるのは、うん、郵便、今では日本郵便の傘下に入った、うん、この全国2万4千のそのお店があるからそれだけのものが入るわけですよ。で、ゆうちょ銀行は日本郵便さんお願いしますって言うと、日本郵便の職員が郵便貯金を集めたり、今郵便貯金というよりも投資信託とかね、うん、そういうものを売ってるんだけど、官報生命も今の生命保険を売ってるほとんどが日本郵便の職員が売ってる。そうだから、でこの日本郵便の職員がかなりいろんなズルをしてたらしいっていうのが今回の大きな問題なんですよ、うん。で日本郵便自体はだからゆうちょ銀行と官報生命から手数料、うんうん、そうです、窓口で販売した手数料をもらわないと立っていけないようになってるっていうことで、まあ職員の人たちのその不正の土壌があるっていう話ももちろんあるんだけれども、うんうんうん、構造的に、うん、あの営業ノルマを出して売らないと、うんうん、日本郵便自体が生き残っていけないっていうふうになってたってことですね。そういうことなんですね。だから日本郵便は結局あれですよ、まあ、言ってみれば郵便局っていう舞台を使って自分たちで保険を売ってきたわけですよ、うん、だからまあちょっと誤解を恐れずに言えば代理店みたいなね、うん、代わりに私たちが売ってやりますと言って売ってたわけ、うん、それでたくさん売って、例えばそのゆうちょ銀行だったらば年間5981億円、これは88年3月の数字なんですけどね、うん、約6000億円のまあ、言ってみれば手数料を、うん、払ってるわけ、うんうん、だから日本郵便したらもらってるわけですよ、うんうん、で官報生命からは3700億円、うん、だいたい両方でですね1兆円近いお金を2つの会社からもらうことによってかろうじて彼らは生きてるわけですよね。なるほど。そういう構造自体が、うん、まあ、今回の不正を招く土壌になってたんじゃないかっていうのが長くなりましたが、うん、これまでお話ししてきたことなんですよね。これだけのお金を稼がないと、うん、今の郵政の民営化ができないんですよ。なるほど。別にだけどね、まあ儲けなくたっていいじゃないと、昔儲かってないんだから、うん、そんな稼がなくていいでしょっていうわけにいかないんですよ、うん、なぜかっていうと日本郵政もゆうちょ銀行も官報生命も株を売り出さなきゃいけない、うん、そうするとね、1兆2000億円の売買益を大蔵省に納めるには、うん、だいたいこれぐらいの株価がついてないとダメですと、うん、でそれは日本郵政で言えばですね1170円ぐらいの株価がつかなきゃいけない、うんうん、そうするとそれぐらいの株価を達成するにはだいたい利益をこれぐらい出さなきゃいけない、うん、そうするとそのこれだけ利益を出さなきゃならなければ、じゃあそれをいろいろ割り振って、うん、日本郵政いくら、官報生命いくら、うん、でゆうちょ銀行いくらって割り振るでしょ、うん、そうするとそれぞれがまた地方 の組織にお前のところはこれだけだ、うん、お前のところの売上目標これだけ、収益目標これだけ、またそうすると今度それが そのそれぞれの地域のところの機関店にお前さんのところはいくらいくら、
そうするとそれが最後には郵便局員一人一人に自分の目標がいくらで、うん、どんだけの収益っていうのを上げられて、上げないとお前ダメだと思うと研修させられて私は作文化されたりとかね、プレッシャーがすごいかかる、うん、だからそれでそのためにいろんなことを考えて自分のノルマを達成するためにその、まあ、言ってみれば簡単に言うと老人を食い物にしたわけですよ。なるほどね。だいたいこういうとこはみんな地方が多いから、うん、まあ、お年寄りが多い、それする子供はいない、そう70、80のおじいさんおばあさんのところに行って、まあ、こうやってわけわかんないね外債絡みのその保険売っちゃったりしてね、うん、だそういうのは今たくさん本に出てます、うん、え、こんなことをやったなと思うほど、まあ言ってみや悪いけど詐欺まがいっていうか、うん、今あの老人ビジネスね、布団が売ったりとかさ、オレオレ詐欺があったり、うん、あの類の流れ、それを天下の郵便局がやってたんですかっていう問題なんですよ。そうですね。だから罪深いのは、うん、郵便局っていうものがもう明治時代から永遠と築き上げてきた地域における信頼 ね、うん、そうですね、郵便局長さんっていうのは地域の名士で、うん、そのまあなんていうかな、悪いことはしない旦那さんみたいな人、うん、で逃げられないし、ね、そういうところから局員の人が来て、うん、今入ってらっしゃるこの生命保険がね、こういうところが問題だからこっちに乗り換えませんか、あなたの世話あのためになりますよって、こういうふうに言われると細かいことは分からないけど信用しようってこうなっちゃう、人間関係の中でね、うん、地域の、まあ、言ってみれば郵便局が一つの地域のへそみたいで、うん、そこに行っていろんなことのお世話になったりしてるわけで、うん、顔なじみだから、まあ、誰さんが来てお願いって、まあ、向こうはね郵便局の人はお客さんの懐具合分かってるわけですよ、全部分かってる、だって預金がいくらか分かる、うん、この預金があるんだったらこれ今ねあんまり金利がついてないじゃないですかと、一つこれこっちの生命保険買った方がいいですよとかね、うん、この投資信託乗り換えた方がいいですよってできるんです、うん、そうするとなんかよく分かんないけど、あ、分かりました、じゃあもう全部向こうの人が書類を整えてくれてっていうのは、そういう話がたくさんあって、うん、そうね、ちょっと調べただけで官報だけで6000件を超える不正が、うん、まあ、法令違反の疑いがあるものがあったというのが今問題になってます。そうね、だから私民営化する前にちょっとそのまさに郵便局のその信頼とね、どんな地域にもあるっていうことを利用して、そこをその高齢化社会になるからそういう人たちのサービスステーション、ワンストップサービスの拠点にしようみたいな話もあって、あ、それはいいなと思ってたら今そうではなくなっていて、まだ信用を背にして、うんね、結構不正をしたという印象になっちゃう。特に、ね、今アベノミクスでもって、うん、まあ、異次元の金融緩和っていってどんどん金利が下がってくるでしょ、うん、そうするとね郵便貯金も保険もものすごくね商品が悪くなってきてるわけですよ、うん、だから高い商品を買わされるわけ、うん、だけど一方で昔の頃っていうのは 7% も 8% もついたような保険もあるわけですよ、うん、そういう保険を解約させて 0.5% の保険に変えりゃ、その官報は儲かるわけですよ。そういうようなこともして、まあ言ってみりゃ何も分かんない人相手にね、うん、やっちゃったっていうのが今回のケースなんだけど、 それでいよいよこの国会が終わると、うん、このまあ国会開会中にですねいろいろ処分出たりなんかやると、うん、また当然国会審議につながるから、終わったところで、で次の予算国会が始まる前に、うん、これを、まあ、一応今金融庁がですね、うん、官報声明に検査に入ってるんですよ。この、うん、分かりにくいところを、うん、そうそうそう、さらに分かりにくくなってるかな、うん、そうそう、日本郵政の下に先ほどの図じゃないですけど、うん、日本郵便とゆうちょ銀行と官報声明がついています、うん、はい、うん、で日本郵政はじゃあ自由奔放にできる普通の株式会社かというとそうではなくて、うん、その上に、うん、郵政民営化推進委員会っていうところがやってる、うん、その話は後でいいですよ、うん、だけどね、ともかく郵政とか官報っていうのは金融庁がさ、やっぱり金融業務やってるから金融庁が見てるわけ、うん、そうするとこの今度こういうふうな不祥事があって金融庁が検査官を送り込んでどんなことやったんだっての今調べてるわけですよ、うん、それと同時に官報声明も第三者委員会を作って一応中で調べてる。だからこの第三者委員会のレポートと金融庁の検査が出てくりゃ、まあ、大体、悪くございましたと、こんなねこの恥ずかしいことをやってましたっていうのを、まあ、言ってみれば公表しなきゃいけないわけ、うん、今までも出てんだけど中間発表とかさ、うん、読んでこうはっきりしなかった、まあ、ある意味で全容が出る、本当に全容になるかどうか分かんないけど、うん、それで出るとこれで
じゃあ誰がこれは責任があるんだっていうと、さっきのね三社長、被災者の、あの人たちが結局悪いございましたと、これだけの、不祥事を この人たちね、まあ、今までの記者会見で詫びてるんだけど、結局あんたちがノルマ決めたんでしょう、あんたちがこうやってねみんなに号令かけたんでしょって言って、この人たちが悪いございましたって言ってやめて、ほらこれでもう下手人がみんな、やめたんだから、これで一応一件落着ねっていうのが今政府やこの郵政で考えられている筋書きなんですよ。でその後どうなるんですか。で私はこれがおかしいと言ってる、なぜかっていうと、さっきの図出してどのこのだから確かにね、郵政だけ見ると日本郵政がトップで、これが統括会社で、日本郵便、ゆうちょ銀行、かんぽ生命っていう巨大なグループ企業というふうに見えるんだけども、実はこの上にですね、ここが四角なんですよ。この日本郵政の上に郵政民営化推進委員会っていうのがある。これ何かっていうと、郵政民営化っていうのは小泉改革の方が言われてきまして、あの路線がきちんと守られてるかどうか、きちんと実施されていくかどうかっていうことを政府がお目付け役になってやると。しかもここのところが、まあ、様々な郵政と、郵政はいろんな銀行や生命保険なんかとバッティングしますよね、商品。それともう一つはアメリカとバッティングするとかすごく多いんです、まあ、これも後で説明します、日米は今度、まあ、交渉がね妥結したっていう日米貿易交渉でずっと40年間問題になってたっていうのは保険分野っていうのがあって、日本の保険分野っていうのは、まあ、ちょっと入りにくいぞ、なんとかしろっていうのが、もう一つ郵便貯金っていうのはなんかね、政府が後ろ盾についてこれはとてもおかしいから、例の悪評高いアメリカの対日経済要求って中に、ゆうちょ銀行の民営化でもって、まあ、にするっていうのと、かんぽ生命も民営化して、そこに外資が簡単に入れるような仕組みを作んなさいっていうのが入ったわけです、でそういう調整をするもんだから、この郵政民営委員会っていうのは郵便日本郵政のやる仕事を全部いちいちチェックして、これやっていいこと、これやっていけないことっていうふうに決めるわけですよ、だから簡単に言うと、限度額が1000万円ちょっと足んないな、もうちょっと上げてやろうかとかね、それこそかんぽ生命に、まあそのがん保険はやっちゃいけないよ、アフラックがやってるから、そこは やらないようにしなさいとかっていうですね、そういう、まあ言ってみりゃ業務の経営の基本的なことを郵政民営化推進委員会が決めて、そこにアドバイスするのが郵政を監督している総務庁と金融庁なんですよ、だけどこれがどこに、この郵政民営化委員会ってどこにあるかっていうと、内閣官房っていうところにあるんですよ。でこの内閣官房っていうのは、まあ簡単に言うと首相官邸っていうことなんですよ、で内閣官房長官っていうのは菅さんですから、だから菅さんが、まあ、言ってみれば仕切っているこの郵政民営化委員会、これが実はこの日本郵政グループの大本営がここにあるわけですよ。なるほど。そうすると結局この大本営で決めた、例えば2022年までに民営化しなさいよ、1.2兆円、1.4 兆円を財政にちゃんとね帰宅しなさいよ、っていうのができてると、日本郵政のこのグループの人たちっていうのは、彼らがどれだけ収益を上げなきゃいけないのか、いくら 株価を吸い上げなきゃいけないかっていう、彼ら自身もノルマを背負って働くことになるわけです、だから簡単に言うと、このこれ民間企業でいうとですね、郵政民営化委員会っていうのが取締役で、取締役会で日本郵政以下の、まあ、メンバーの人たちっていうのは執行役で、我々は雇われマダムって呼んでるんだけども、まあ企業のことは難しいから、銀行界から、まあ、ちょっとのんぽりの人たち集めて、まあ、経営者にすると。だけど一番大事な政治絡みの仕事っていうのはこの人たちには分からないから、こっちの政治がやりますよと、でそういうのを仕切るのは結局首相官邸が仕切るという。なるほど、そうするとじゃあ後任人事も首相官邸が何とかするってことですか。だからね、これは実際今長門さんはじめですね、こうやってメンバーがいるんだけど、これだいたい長門さんも横山さんも、金平さんも全部この人たちを事実上決めたのは金融庁の長官なんですよ、前の森さんという人が決めた、
でもちろん任命するのは内閣総理大臣、あ、うん、でこれは、国会で一応承認人事っていう形になりますから、うん、そうなんだけども、まあ事実上言ってみや金融庁人事なんですよ、うん、だけど面倒くさいのがこの郵政っていう組織が3つの顔を持ってるんですよね、うん、1つは長年こう労使紛争前提からこうあってなかなかこう面倒くさい労働者やなんかを束ねる、うん、そういう労使紛争をやってきた郵政問題ってなる、うん、ありますね。もう1つは銀行や生命保険と、まあ、民業とのバッティングで、うん、まあ、言ってみれば銀行を背景とした政治家と郵便局を背景にする政治家が武闘を繰り返したっていう歴史がある、うん、もう一つはさっき言ったようにアメリカが対日要求でもって保険に入れろとか、うん、アフラックに落としろさせろとか、うん、で、郵長を民営化しろっていう海外圧力がある、うん、そんなことはここの社長さんたちはもうどうすることもできないんですよ、うん、そういうことの塩梅するのは結局内閣、うん、内閣官房である、うん、だからねこれはねおかしいなと思ったのは TPP があったでしょ、うん、で TPP に日本が参加するって後から参加してまあ、アメリカが入れてやるかどうかお前の、ね、どれだけきちんとやるかによってんだって言って、うん、やっと2013年に、うん、まあ、安倍さんがおかげさまで TPP 交渉に我々も入ることができました、うん、って言ったその翌日、うん、麻生さんが、閣議の記者会見でつぶやくようにですね、官保生命が今検討していたがん保険についてはこれは我々は認めない、金融庁として認めませんって言ったんです。要するにがん保険という商品を作るのを認めないってこと、吸って売り出すのは、だから官保生命はがん自分日本生命と一緒になってね、うん、これからがん保険は儲かるから、うん、がん保険を売ろうと、うん、で実際はもうすでにアフラックが売ってて、うん、ですごく儲かってる、うん、でうちもそれをもっといいのを売ろうってやってたら、うん、それは売っちゃいけないっていうことを金融庁がつぶやいた。でそれは何かっていうと日米TPP では保険分野ってのはもうちょっと、はいはい、そうすると TPP ってのはここを譲ったらここをくれとかっていう、うん、そうするともう入る時にもう、はい、入会料として保険のことについてはもうアフラックさんの権益を絶対我々は侵食しませんからよろしくお願いしますっていうところでもうカード切っちゃったわけですよ。なんでそこがアフラックなんですか。だってアフラックっていうのはアメリカの保険だから日米通商交渉でアメリカがガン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 保険市場を開放しろって言ってねじ込んできたのがアフラックなんですよ。アフラックっていうのはアメリカに本社があって、うん、日本で、まあ、支社しかなかったんですけど、うん、まあ、結局アメリカの本社の利益の7割方は日本で稼いでるっていう、今は、うん、もうそれはもう日本あってのところ、うん、でここがまあガーガーガータのアフィルのやってるでしょ。やってます。であれはもうだから言ってみりゃ郵政のがん保険は全部アフラックやってる。しかもその後に西室さんという人が、日本郵政の社長の時に、うん、アフラックに保険市場日本の郵便局のネットワークを全部開放しますって言っちゃった。だから日本の24,000件ぐらい、大体2万点と言われましたからね、うん、2万点の郵便局でアフラックを売ると、うん、そうするとアフラックは自分のところの労力をせずにですね、うん、まあ、言ってみれば日本郵便の人が売ってくれる代理店をいっぺんに持ったようなものですよね。そうなんそう。だからこういうだそういうことはさ日本郵政とか官保生命の人たちがじゃあアフラックを使いましょうとかねこういう商品開発しましょう、うん、自分で判断できないんですよ。だから誰かが決めた。そういうのはもう政治が全て決めてしまう。なるほど、うん、だからこの人たちはともかく収益目標の管理して株価を睨んでちゃんと株売れよって言ってはいはいやりますっていう類の人でしかないのに結局そういう人だけに腹を切らして、実はこの郵政民営化っていうね、うん、まあ、非常に矛盾大きいですね、うん、このシステムを担ってる人たちは裏にいて俺たちに関係ねえからねって言って責任を及ばないような仕組みになってる。でも要するに民営化することによって銀行は普通の銀行になりましょう、官保生命は普通の生命保険会社になりましょう、はい、で競争の海の中にみんな放り込まれました、うんうん、で民営化してみたら人事は銀行をやってた人たちが入ってきて、うん、まあ、まさに民業の銀行の人が入ってきて、はい、ゆうちょ銀行を回すようになる、うん、生命保険の方もこれ見ていただくと、うん、あらここに外国人かと思われると思いますが、うん、今お話に出ていたまさにこの方が
アフラックの会長さんなんですよ、ね、そうそう、この人はね昔僕たちがあの日米通商交渉やった時に、うん、USTR ってアメリカ側の、まあ、言ってみや交渉の窓口ですよ、うん、ここの日本部長ってのやってて、うん、かなり日本をガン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 やった人なんですよ、ね、うん、その人がそのまあ言ってみりゃ USTR を辞めて日本に来てアフラックの会長になったわけ、うん、ということはこの人が言ってみればロビーストっていうか、うん、まあいろいろアメリカで政治家も動かすしホワイトハウスにもやる、うん、で日本にもで日本の、日本の在日アメリカ商工会議所の会頭もやってるし、ね、うん、まあ言ってみりゃアメリカが日本市場をこじ開ける時のまあ言ってみりゃまあ親玉みたいな人なんですよ、うん、この人がなぜか日本郵政の取締役になってる。しかも日本郵政はこのアフラックに業務委託してるわけですよ、うん、だから業務も言ってみれば出入り業者でありながら、うん、この人株主、まあ言ってみれば取締役になってる、うん、しかもそれだけじゃなくて今度日本郵政がこのアフラックにですね、うん、出資したんですよ、うん、お金を出す。だからますます営業基盤日本郵政の金を得て、うん、ここは盤石の基盤を作ってるっていう漢方生命と言いながら、うん、保険のすごく主要な部分をアフラックが、うん、になっているっていうことになる。でも今度だってね不祥事が起きたから、うん、あの漢方生命が、うん、まあ言っても営業自粛したわけですよ、うん、その時アフラックも自粛してくださいって話があったらしいんだけど、うん、嫌だと俺たちはやると、うんうん、それでしかも、まあ、それはあの日米通商で他でいろいろトラブルが起きてもアフラックはあの既得権を認めないってのが入ってるから、うん、何が何でも自分たちやれるって結構あのだから、保険がですね、うん、あの他の保険売ってない時にここはガンガン伸ばすこともできたんですよね。なるほど、うん、いやなんとなく不条理を感じますが、うん、でもこういうことって、うん、あのほとんどちゃんと報道されて議論されてないでしょ。なんかがん保険を売ることになりました、アフラックがやることになりましたって、なんかそれっていろいろ競争したりプロポーザルで検討した結果、うん、商品としてこれを採用することにしましたっていう話なのかなと思ってたら、うん、これってもう乗っ取りみたいなもんじゃないですか。でもこれはだからね、うん、まあ言ってみりゃそういうビジネスの話を超えた日米の外交通商の中で何を挙げて何を守るかっていうところで、だけどこの人は保険のまあ言ってみれば代理人だからガンガンそうやって凄腕の人が保険市場を拡大して、で次に狙ってるのは多分ね第三分野っていう医療保険をこれから日本でどんどん売っていこうと思ってる。でもそれって健康保険とバッティングして国民皆保険がなくなりそうになるやつですよね。それがだから日米貿易交渉の大きなテーマが、うん、あのアメリカは日本の、国民皆保険を潰そうとしてるんじゃないかとよく言われて、うん、いやそんなことありませんと知らないか言ってんだけど、うん、まあ今財政的に見てもですね保険財政って大変だし、うん、しかもこの頃どんどん新しい新薬が出てきて、うん、一錠飲むためにね何万円も何十万円もかかる、うん、それ保険適用できないですよ。そうすると保険適用できないような先端は医療保険でやりましょうっていうと、うん、お金持ちはだんだん医療保険、うん、まあ、そうするともうあの、まあ、庶民はね、うん、安い保険でやっぱりこれからの大事なものはみんな医療保険にしていきましょうっていう流れが出てくると、そう今第三分野は外資の独占上なんですよ。というのは日本はその言ってみれば医療保険分野のところは、うん、日本の大手の保険業者 に2001年までやらさなかった、うん、外国の保険会社と小さな日本の専門の保険会社にしかさせなかったから、アフラックなんて今ガンガンそこで伸ばしたわけですよ。で将来的に有望市場なのは国民健康保険がだんだん衰退していく時の取って代わるのはこの医療保険だ。そこに彼ら狙いを定めてもうすでに手を打ってる。じゃあそろそろもしかしたらこうテレビとか雑誌とかあのたくさん健康情報が出てますよね今、雑誌はね、ああいう中にあのこんなにお金がかかる医療があります、うんうん、これは医療保険に入っておけばカバーされるから、うん、医療保険に入りましょうっていうこうキャンペーンになる可能性がある。そういうことですよ。だんだん、うん、そうなったら気をつけなきゃいけない。やっぱりさ成熟化してくると、うん、やっぱり先端医療みんな受けたくないじゃないですか、うん、今先端医療ものすごい高いわけですよ、うん、それ保険でやりますかっていうと保険財政が今度破綻するわけですよね、うん、だからあのいろんな新薬が出るときいつも問題になりますよね、うん、だからそうなってくるとやっぱりそこを見据えて、まあ、そういう意味では非常に目足が効いてるっていうのは確かなんだけど、でもそれをアメリカの圧力で日米貿易交渉に絡めて日本のところをこじ開けるっていうのは
ちょっとやっぱりやりすぎじゃないのと、まあ、この人剛腕だからね、なるほどね。ちょっとこの役員のを見ると、最近見た名前があるなと思うんですが、そうですね、この方は有名になった鈴木康夫さん。この人ね、あの NHK のクローズアップ現代がけしからんって言って、それで、まあ、あんなあのテレビダメだって言って、それで NHK は暴力団みたいだみたいなことをですね、なんかメディアにこう言ったっていうことで一躍有名になった人なんですけど、この人はもともと郵政省の、郵政省じゃない、総務省の事務次官で、どちらかというと郵政型の人で、いろんな、まあ、通信のこともよくやってるし、でそういう NHK ににらみが利くような立場にあった人が今この、日本郵政の副社長になってて、それでまあ言ってみりゃ郵政の実務っていうものを取り仕切ってる。だからこの人は、まあ、あのまあ言ってみればあのこの上にいる長門さんっていうのは雇われマダムなんだけど、この人が実際の日本郵政の実力者だと言われてる。なるほど。それでこの人が、まあ、官邸の、官房長官ね、とラインをつないで、もともと菅さんと大変親しいとかって言われてる方ですよね。そういう、言ってみりゃ、まあ、内閣の中に根を張ってる、まあ、郵政グループの人なんですよね。なるほど。だからある意味でこれさっき言ったようにあの表向きは全部金融機関から来てる、あの社長さんたちがトップに乗ってるんだけど、この人たちは本当に係数管理だけをやってて、実際にやってるのはこの鈴木さんとか、それこそまあ日本郵便でも官報生命でもみんな郵政から行った実力者がいるんですよ、だから実は裏の組織と、まあだから裏の組織があって、この、まあ、その人たちがこの郵政全体を仕切ってる。だから本当にこう郵政の体質みたいなものを体現してるのはこっちのグループなんですよね。なるほど。そうすると山田さんの予想だと最初におっしゃってたみたいに、まあ、国会でこれがまた問題になるとどこまで調べたんだとか、そのおじいさんとかおばあさんとか被害者の人どうするんだとかまた騒ぎになりますから、まあ、このまま静かに国会閉幕まで待って、でいろいろ調査はしました。第三者委員会の報告書も出ました、でどうするかを考えたところ三社長は責任を取って辞任しますと、こういうので終わるっていうところで、終わっちゃいけないってことね。そうだからね、実際ね、まあ、あの霞が関に取材してもですね、これやっぱりやるんだったら鈴木さんが責任取んないんじゃ取らなきゃいけないんじゃないとか、実質的に裏権力が郵政の人が握ってるんですよ、でその人たちが 官房長官とか官邸とつながっていろんなことやってて、で表向きの、まあ、雇われマダムが出てる人たちがまあ、係数管理をし、記者会見でボロクソに言われ答弁に苦しみ、そして首を差し出すというね、だからこういうふうな、まあ、言ってみれば茶番劇で終わらしちゃっていいのか、むしろ本当だったらば、これからね、まず大きな問題っていうのは本当に真面目にさ働き方改革やってきちんとしたビジネスやったら今みたいな収益稼げないんですよ、じいさんばあさんを餌にして複数のこう、ね、乗り換えやなんかやってるからあんだけ稼げるんであって、こんな稼げないわけ。そうするとあの株価もつかないわけ、本当にじゃあこれでもって郵政民営化がうまくいくのかっていうと、そんなもんじゃないと思う、だから NTT がうまくいったのは通信っていう新しい時代の技術があったから、NTT はああやって民営化してもよかったんだけど、郵政なんていうのは旧体制の郵便と、そして今構造複合業種になりつつある金融のところでね、これでやってうまくいくわけないんで、しかもそのようにユニバーサルバンキング、ユニバーサルサービスをして地域の閉鎖にするんだったらどうするのかっていうのはね、もっと地域の住民なんかと一緒に考えないとダメ。今だと地域のお金をこう散奪するため、財政資金を集めるために地域から散奪して株を売り切ろう、それ逃げちゃうわけでしょ、でうまくいかなきゃ今度アフラックとは言わないけど外資が買いに来て、もともと郵便貯金の持ってる200兆円のお金とかね、やっぱり官報の持っているその、生命保険ネットワークっていうのはアメリカの業界が狙ったところですから、そこにパックリ買われちゃう、持ってかれるっていう可能性は十分あるわけです。このまま、あのこういう形のまんま維持して新しいことをやっていかないと、結局ゆうちょ銀行は、どっかの銀行に買われ、官報生命はもしかしたらそのままアフラックに買われ、ここから、まあ、外れていく、でその結果本来私たちの身近で一番生活のために役に立ってくれている郵便業務はこのまま成り立たないってことになる。
ってこういうことになりかねない。だ民営化って簡単に言うけどね、うん、民営化ってのはハゲタカもいればさ、うん、ハイエナもいる世界ですからね、うん、でひょこひょこ行ったらば食われちゃうわけですよ、うん、今だから今度それでもって、まあ、雇われマダムたちがですね 3人になるか、まあ、全員になるか微妙なところなんですけどね。じゃあその後誰がなるんですかと、うん、もうこんな誰がやったってうまくならないかないようなところでやる気はいないんですよ、うん、だけどもしかするとアフラックに息のかかった人が入ってくるんじゃないかななんてことも言われてるし、うん、それで 今の長門さんにしてもその前の西森さんにしてもみんなどちらかというと財界のアメリカ派の人なんですよ、うん、アメリカとすごく近い関係がある、うん、だそういう人がそこにいるってことはやっぱりこの組織自身がやっぱりアメリカの風圧っていうことと微妙にこう重なってるっていうね、うん、そういう中で今度この、まあ、解任劇が起きて多分これから時間かけて再編起きるのはやっぱりねちゃんと見てないと日本の明治から永遠と築いてきた国民の資産とネット網がなんかハゲタカとハイエナに食われちゃうことになりかねないな、うん、だからこんなね、まあ、現場の人が何とかしたってだけじゃなくてもっとこの成り行き一体この、ゆうちょ官報をめぐるパワーゲーム、うん、それこそ日米も含めてですねどうなっていくのかっていうのをしっかり見ていかなきゃいけない。なそこをちゃんとメディアが書いてないからこれは闇と資格なんだということだと思います、うん、そうでしたね。全然見えていませんでした。じゃあこれからちょっと注意して見ていきたいと思います。今日はどうもありがとうございました。